ソウル地下鉄ミョンギル駅着いた着いた今回は完全にソウルの東の端っこなかなか電車でこの辺に来ることは少ないさて今日行くところはこっち前回の動画で最後に言ってたこと覚えてる ?2025 年最初の動画は海へ向かってこっちはサビが今日も行く 番んやこれはミョンリダンキル。はめて聞いた。で、サウルキル。秋の道ってことどういうことや道には大きく秋と書かれて。駅につながるそれぞれの道に店がたくさん並んでる。ってことは、他の季節もあるじゃあ、バックとザフューチャー。こちらは夜ル夜、イメージカラーは青。そしてこちらはオンギル。 イメージカラーは緑。駅の出入り口から、ボン、夜、香ると続く。やばい、もう一年終わってまうやん。ん始まったばっかりやのに。で、ここから、左に曲がるんか。ん最後の季節、そうイメージカラーは、水色。いやなんとなく分かってたけど、ね。ちょうど今の季節。冬の海に向かって飛び込んでいくぞ。結構な坂道。 さすがに冬の海は波が荒れてただ肉はもう目の前着いた早くもう腰酸素とピロハンかよ今日のお店はグルハンマーだ完全なる冬メニュー柿の蒸し物開始っていうかこの絵なん 夜が怖い男性は一度食べてみてくださいこれは下ネタでえ韓国で初めて披露する牡蠣の蒸し物専門店って書かれてるやっぱり酸素ボンベ必要かもオープン前からお客さんが待ってるそんな季節メニューを食べに入店です こちらのメニュー代表メニューは蒸し物の盛り合わせと柿の蒸し物あとは生蠣だったり柿の和え物生きたタコもあるやん食事メニューも豊富や柿飯やったりカプサアオノリのスープカルグクスラーメンなんかも置いてある締めも楽しみになる飲み物もずらっとあるていうか百世純久々に見たなこれは何やテーブルの上に怪しいボタンのようなものがある各テーブルに置かれてんねんけどこれ押したらミサイルとか発射せえ 人気店らしく食事時間は1時間30分確かに待ってもる人しったら外でしたなあかんからこれ寒いででなんかあるこれなんやしもで旦那を呼ぼう奥さんめっちゃ笑ってるこもも下ネタでええんかなあらどうしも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 しれんでこんな寒いのにそんな中さっきのボタンのような蓋を開けコンロに火をつけてくれるさあ注文やもデもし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  ああ、これはあったかい。あ熱っちょっと皮膚焼けても撃たれだって。ちょっと匂いするもんくだらんことしてる。間に用意していただいた。基本のおかずはもやしの和え物、無線チェドトリム、そしてポンデギ、わかめスープにチョジャンわさび醤油のソースまで出てきた。そして来たー。新年一発目は九尾の狐ちゃんとぐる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 。え、ボンバーニパズ、セオローリング、皆さんにとって今年がいい年でありますように。 これも A 年にしたいわってことで1025年最初の一杯 <laughs> 今年一年頑張れる競技新たな一年刻む時ありがとうございます 焼酎を入れた口にはまずこいつ。ドトリム優しくパークリ。優しい食感やから俺も優しく言ってもらった。おこれジョジャンで開いてるや玉ねぎに隠れたドトリム。プルプルしながらもパークリ。そういや、いつ出てくんねやろ。時間を持て余す俺はポンデギに目が行く正直言うと俺ちょっと苦手やね。韓国生活17年。もう克服できるんちゃうかな。初めて食べた時の記憶が読み返る。どうやら。 静かにパクリ久々に食べて思ったことあれ結構いけるや眉毛えらい傾いてるけどうん、いけるいける少しずつの慣れって必要よねポンテギを流し込む <laughs> わかめスープも温かいうちに飲んでしまおうあ、わかめチュルあ、目に入ってまた 見づらくなった目でも確かに見えるこの炎後でわかってんけど、オープンランしてるから、柿の下処理をされてるから、時間がかかってる。それだけ新鮮や言うことや。結局、手持ち無たさで何かをしてしまう。わさびをペロ。そして、忍耐の時間が始まる。まだかな。出会ってたら来たで、波の音が聞こえる。すごい量出会って、2秒でわかれ。あれチーン 何事もなかったかのように無言で去っていく書きと貝また何していいかわからん時間に突入。手はもやしのあいも物をつかんでいるが目線は釘付け。一瞬の別れやったからさ。ちょっとええよね。こんにちは。開けた瞬間、湯気とともに香る磯の香り。俺は浜辺を歩く宿りや。再び我慢の時間。そんな時間は長く続かず、再び湯気に向かって歩き出す。 もうこれは拷問に近いで忍耐の時間無線値を掴むが目線は湯気のもとこんなん食べたら焼酎飲みたくなるけどそいつも我慢なんか持ってきはった軍手をつけてその上からビニール手袋中から出てくる煙に囲まれ着々と食べる準備をしていくもう様子がおかしい俺人をあやめに行くんかそんな時俺がパンチを食らってしまう きたで、ね、で、ね、何にも見えへんけど俺も見えてへんけどけど左手は健在じゃあまずはパックリクシの開いたこのかき目の前で開いていくおっ オぶり。これが海の女神や躊躇なくそのまま一口海辺ではしゃぎ回ってると貝に乗のたビーナスと完全に目が合ってしまってるまずは何もつけずに食べたから一気に口の中で磯の香りが広がる、うん、そしてこの弾力よもうプリプリしてて体中が跳ねてるいやー 贅沢の極み。もうこうなること分かってたからさき慢して、キュービの狐ちゃんを準備して、カキを採取していく。再びビーナスの登場。パカッ、食べやすいように身を剥がす用意しておいたキュービの狐ちゃんをググッと <laughs> そしてカキをスポン。浮き輪なんて必要なし。素潜りにして大正解かなりの量があるから。 たくさん食べれる。あれこれはちょっとまだ飽きが足りんな。そういう時のこいつ。少し空いた穴にナイフを入れて、パカッもう海辺で取ってそのまま食べてる気分。いざ、ご会長。うわおほほほほこんな丸々とした柿。踊る踊る踊る。もうなんか泣くそうになってくる。じゃあ次はこいつを分離させる。貝柱はそのままパクッと。そしてやっぱりこいつには超じゃんやろ。ひときわ輝く赤い宝石。 チョジャンをつけたプリプリカキを一口。噛むと出てくるカキのエキスにチョジャンが絡まり。うわ最高うまそう、このスープよ。こんだけ大量の貝類入ってるから、このスープは絶品もうこれ頭からかぶりたい。店でそんなことしたら大迷惑やから、こいつをアびルにとどめよう。 もうこれは完全に止まらんぞ。だって、こんなん出てきたらもう無理やろ。チョジャンを乗せる。正直、俺はカキとこのチョジャンは最高の相性やと思うねんな。ありがとう俺も怖くないなんか変な政治家みたいになってもた。今日はカキだけやなく、盛り合わせ頼んだからカイリーもいっぱい入ってる。こいつはタイラキ。もうデカすぎて手袋の意味がない。まずはスープをごくり。両面ごくり。 おうおうくっついとるくっついとるまずは下の階を下から包み込みパクリこのシコシコとした食感もう一つはチョジャンと一緒に横縦こっち手が2本しかないのが嫌になってくるくらいの豪快さじゃあこいつでも言っとこエキスたっぷりのスープを口に含む澄み切ったこの香り壊れだす俺まだまだあるこれはホタテかなじゃあこれがビーナスのやつやわ ほら女神おったじゃあビーナスは今日一度も使ってないわさび醤油でビーナス誕生の瞬間ほんまにいろんな貝の食感楽しめて楽しいわそういやめっちゃ溜まってきた机の上には俺の歴史の残骸ああそうか下にゴミ箱あるわ食べていらなくなったからは下のゴミ箱に捨てる効率的この時期の生ガキでも当たると怖いって言うけど運ばれてきてから約15分ほどここで蒸されるだから安心 忍耐の時間が必要不可欠新鮮な柿をこんだけたくさん食べれる幸せまだまだ貝はあるわつ無敵のグローブは思ってたのにこいつは聞いてみたらサザエ類の一種というピトゥリという貝らしい日本では何ていうかわからんけど取り方は知ってるさあ姿を現せゆっくりゆっくり出てきた剣に蛇が巻きついてるマークみたいになってもったけど俺こういう貝類好きなんよ ちょっと苦めの大人の味みたいなパクリ。こいつもすごい弾力。ようやく噛み切った。やっぱりうまい。久美の狐ちゃんを召喚。飲みたい気持ちを我慢して。ぎゅぎゅ。これはハマグリっぽいな。そいつは確保して久美の狐ちゃんで口を潤していく。そしてハマグリをパクリ。海で拍手。もう分かってると思うけど。 こんだけ牡蠣食べてたらテンション上がるよ。そしてこのスープで俺は完全に喉が開いてもうた。<music> ユンゲノカトゥンピョルチョジーヌウタゲムシカキトルゴシオカゼ 높은 경 푸르푸르 흔들리는 우미 노기적 한입꽃도네 세상이 소마루 달아오른 카키가 유비 가라 다이빙 검으로 갈라사기 투기와 리벤지 담이 가득한 초리노 에키스, 호타테 모 와사비 오도루 피노스, 구라스 <목소리나> 들면구미호노마호 소주노 나미니 몸을 톡 하시. 아직. 「でもここからしじきゃ」「海の中のオーケストラが響く中柿は最後の一個になってもうた」「もうこの辺まで来たら海の近くで働く人並みに手慣れてきたもんや」 ただ正直牡蠣と貝しか食べてへんからまだまだお腹には余裕があるやっぱり頼まなあかんわなぁカルグクスかなぁでしょ、ね、頼んでやったただ気をつけていただきたいのは牡蠣の蒸しもんだけやったらこれはできん盛り合わせやからできんのよ簡単だ早速入れてください。浮かぶ浮かぶカルグクスポングを使って麺をほぐしていくこんな大きな鍋鍋水槽でええか今日は の中で泳がせる再び開始忍耐の時間こういうビジュアルだけでもうええよね。ポンテギもパク、タンパク質を摂取。そろそろえ,えんちゃうかな。まずは一本で様子をうかがう。湯気に囲まれ肌もツヤツヤおちょうどえや。カルグクスを引き上げる。貝類から出たエキスに包まれるカルグクス。ふうふうして、一口すするすすっていく。わあ,あ。 最高実は準備してましたこれやりたくて一生懸命取ってたんよかき入り軽くくすあんだけかきがたくさんあったからできる代物ものそして続けて麺も口の中に入れていくこうなると無線チち少し甘酸ずっぱさが欲しい気分酒を飲んだ後のええしめになる他に締めにはラーメンなんかもあったけど今日俺はこれがやりたくて盛り合わせを頼んだ 俺の前では麺類はノンストップさてそろそろこいつも最後の一杯くらいになってきたキュービの狐ちゃんも元気に海辺を走り回ってただから最後の一滴までそろそろ店内も人であふれかえってきた各テーブルから出る磯の香りを嗅ぎながら最後の一杯。 ラスト2と残しておいたこの牡蠣エキスを口いっぱいに含み牡蠣ツアーが終焉を迎えるさあそろそろ帰る準備と今日お世話になった手袋も取っていく取ってみたら赤くはなってんねんけどその上指先シワシワミョンギル駅にある牡蠣の蒸し物の専門店この時期ならではの料理だったんもしかしてこん中に牡蠣入ってる 向こう側には今日食べたたくさんのカイち、また食べたなってきた。はあ、このお店、夏場はうなぎとぬたうなぎもやってんね。今度は夏にでもうなぎ食べに来ようかな。とにかく今日はものすごい量のカキを食べることができた。いやー、大満足や駅前にはそう、これよこれ。おるんき。ってことは、こっちは夏やんな。 ここも夏やし一周回ってうなぎでも食べに行こうかなって思いながら今日の食物語はこれでおしまいチャルモコスミだ